や、コーデのパパは本当にゲーム好きだよ。やらないジャンルって言ったら、なんか最近のほら、エイペックスとか、なんかこう、そういうゲームは やらないけど、エイペックスとか、そのなんかあの、なんだっけ、その、なんだろう、その、FPS 系はあんまりやらないけど、今もゲーマーなんだ。あ、最近だと本当にあれやってたよ、あの、リメイク版の。サガフロとかやってたよ。サガフロ。あ、バイオとかもやってたよ、バイオ。バイオとかもやってたし。パパと、パパ出すのはちょっと怖いな。なんか一人でずっと喋りそう、なんか。うっざってなる、みんな。うっざって。うっざってなる。絶対そうなるもん。ねえ、まあでもなんか、楽しそうだよね。ゲーム、雑談というか。いや、全然普通にね、いいと思うんだけどね。なんか楽しそうだし。ユーズ編 with パパ。やばそうなるほどね。あ、でも、あ、そうか、動画とかだったらワンチャンね。やばいな。いや、うるさそう。なんか、めちゃめちゃうるさそうだよ。あ、おばあちゃんね。おばあちゃんとか、おばあちゃんとかの方がいいかな。出すなら最初に。でも、パパがネタバレしてくる可能性高いからね。いや、なんか、一緒にゲームやったらね、そここうした方がいいよとか、その魔法がいいよとか、それやったらなんか4ターン目でこの魔法使ってとかね。うるさいから。もう、もはやネタバレじゃん、そんなんさ。ネタバレというか。いや、指示中だし、ネタバレ中だし、もう、いいとこなしだよ。いいとこなし。